お前が薄墨桜を。ここは手出し無用に願えませぬか。できない相談だな。マイドリー、あのどこかで会ったかな。ふん、見えすいた口説き方。違う、嫉妬ですよ。私はアキラ、道長様のお屋敷におりまする。おお、そこにいたのか。御名字として我が一族が味わってきた痛み、道長の苦しみとして報いよ。道長、アキラ、ホラーに食われた者は苦しみを永久に味わうと申します。薄墨桜のホラーか。まずい。ホラーやたたりより人間が一番たちが悪いって気がしてきたよ。行くぞ、ライコー。相手させてもらおう。涙のいくらでもしょってだと。都がめちゃくちゃになる。邪魔はさせませぬ。寄せ。薄墨桜。